ビデオカメラのデータ復旧を行いました。千葉県のお客様からのご依頼です。対象のビデオカメラは JVC エブリオ GZHM890。 ビデオカメラの電源を入れたら管理ファイルを更新していますと表示された。その後データがありませんと表示され、すべてのデータが消えてしまったという状況です。データ復旧処理を行い、6時間35分の動画データの復元に成功しました。